ランの金額の変更っていうことがあるので、ちょっとこの場を借りてね、お話しさせていただきたいと思います。コミュニティプランの月額にかかる費用が3300円になります。なぜ値上がりをするのかっていうところなんですけど、とてもね、たくさんのお問い合わせをいただいている内容で、ガチ勢プラン気になってるけど、ついていけるか心配とか、ガチ勢プランの様子が気になる、そういうお話をね、結構たくさんいただくんですね。コミュニティプランの方に、ガチ勢プランのガチセミナー、これをね、月に1回アーカイブをお見せできる。そんなプランの内容にいたしました。まあ、今までのコミュニティプランの内容とプラスしてっていうところですね。